新選組局長近藤勇だ。出たな。薩摩の西郷にあったその坂本龍馬ってな、真っ赤な偽物だ。だよな。本物の龍馬さん。行くぞ坂本龍馬！俺が戦うべき敵は覆面の男のさらに多く、もっと深い闇に潜んでいるのかもしれない。あいつなら真の謎にもたどり着けるかもしれねえな。真の謎とは